はい、皆さんこんにちは、ちょんぼです。今日はですね、大分県日田市にある桜滝というところに行ってみたいと思います。まあ別にですね、滝を見たいわけではなく、ただ単にバイクに乗りたいというだけであってですね、目的地はそのついでですね。まあほとんどのライダーがそうなんじゃないでしょうかね。天気がいいですね。もったいないことに今日はお昼過ぎまで寝てました。まあ睡眠も必要なんでしょうけどね、体が疲れてるんでしょうね。もういい年なんで。いやにしてもちょっとこの辺は暑いですね。メッシュジャケットを着てますけどね、全然もう走行風がすでに暑いです。ちょっと山の中に行けば涼しいんでしょうけどね、もうすっかり暑くなりましたね。はい、日高街道に入ります。いや、ちょっとこの辺に来ると涼しくなりましたね。ちょっとこう走行風がちょっとヒヤッとする感じになりました。山の方に来ると涼しいですね。軽トラによる渋滞が発生しております。あれ？あれ？道間違えたか？ちょっと Google 先生の様子がおかしいな。あ、大丈夫か？合ってる合ってる。左こうか。あれ、まだ行っていいんだよなこれ。何これ、細っ。おう、戻ってんじゃん。なんだよこのナビ、ふざけんなよマジ。何このナビ、戻ってきましたよね。どういうこと？あ、ここで間違えてんのか。あ、こっち。で、今ここ、あれ？なんだよ。だけどな。あれ？なんだよこれ。ないじゃん。ちょっとここでよっよくしょくしょ。おお、怖え俺。ちょっと再検索してみますね。あ、この上かな。この上、いや、この下かな。ナビではこの下。どっから行くんでしょうね、これは。
下になんかあるな。もしかしてものすごいマイナーな滝なのかな。でこの辺に案内が出てないっていうのがおかしいですよね。こっちかな。おっと、怪しい自動販売機がありますよ。ああ、いや、こっちは絶対違うな。もういいや。桜坂じゃねえや。桜滝は諦めます。わかんねえもんな。代わりにですね、あそこのさっき言ったところの川でも眺めて帰りますか。ちょっとこの怪しい自動販売機も気になりますけどね。多分あの辺なんですよね。なんか言うほどあるけど入り口が分かんないもんな。あ、ここだ。桜岳無料駐車場。あ、ここか。なんだ、ここだ。ここでいいんだ。分かりにくっていうか見逃してただけなんだけど。で二輪はどこ止めようかな。どこでもいいか。こんだけ空いてるもんな。ここじゃんだよ。肝心の桜岳はどこに。こっちかな。見つけました。いやもしかしてここめっちゃいいんじゃないですか。誰もいないですよ。穴場かもしれないです。160メートル。すごい、なんかお花の匂いがすごいですね。何の匂いだろうこれ。誰もいないと思ったら人いましたね。すごい滝壺の風が来てますね。マイナスイオンが来てます。これは気持ちいい。こう思ったより大きな滝ですね。ここに分かりますか。これは気持ちいい。すごい風が、この滝壺って感じですね。もうちょっと近寄ってみますか。